大谷武晴のマイロードラジオ。こんばんは、名古屋在住のシンガーソングライター大谷武晴です。さあ今度の日曜日は父の日です。僕は父と普段ちゃんと話すのが照れくさいので、この日はたまにはちゃんとゆっくり話したいなと思っています。父のプレゼントの日も、プレゼントの日じゃない、プレゼントも用意しています。あなたにとって父親はどんな存在ですか？それでは今週もどうぞお付き合いください。この番組はC キューブ株式会社の提供でお送りします。インターネット工事は C キューブグループにお任せください。無線 LAN が使いたいんだけど、 C キューブグループにお任せください。まさかクラウドサービスはやってないよね？それも C キューブグループにお任せください。情報通信設備のことなら C キューブグループにお任せください。はい、本日は、C キューブ愛知半田支店の井上千里さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、千里さん噛みそうですね。自分でもよく噛むんですよね。まあ僕オープニングから噛んじゃったので大丈夫ですよねはい、井上千里さん、普段はどんなお仕事をされてるんですか？工事長補佐をやらせていただいております。工事長補佐、はい。なんかすごい男性っぽいね、お仕事ですけども、なんか女性で珍しくないです？そうです ね、結構いない。そうですよね。それ自分から、こう、次長補佐やりたいんですって、こう、立候補したのか、もう、指示されたから仕方なくなのか、どっちなんです？前から、やってみたいとは思ってたので、うん、今回チャンスもらって、はい、ちょっと、挑戦してみようかなと。いいですね。はい。工事長は男性ですか？男性です。あ、じゃあ男性をしっかりとバックアップする。そうですね。ね、強いですね。で、5月からその工事長補佐をされてたってことで、4月まではどんな仕事されてたんですか？はい、4月までは設計の作図をしていまして。ほうほうほう。覚えないと仕事ができないので、うん、はい、あ、なるほど。まずは設計を覚えないと、もう仕事自体が分かんないよと。はい、もう一からの勉強だったので。うん、なるほど。で、はい、そこからどうなんですか？最初はじゃあちょっと、あ、設計って苦手だなって意識があったのか、お、設計って面白いじゃんと思ったのか、その辺ってどうなんです？最初は全く分からなかったので、うん、何書いてるのかが分からなかったですね。はい、うん、でも最近はやっぱり、はい、あ、これこうだっていうのが分かるので、うん、だんだん楽しくなってきてます。お、なんか男性の血が混じってるかもしれないですよなかなかね、女性で設計書いたりとか、こう工事長補佐ってね、なんかやりたいっていうよりも、なんか女性だとやっぱりちょっと可愛らしいお仕事がいいわとかっていうイメージなんですけど、ちょっと強い味方ですよね、男性も。そうですか。うん。なんかその女性がこうね、最近お仕事を頑張ってる姿っていうのが、特に C キューブさん、よく女性のね、方来てくださりますし、まあ最近のね、こう、お仕事をされてる方の女性が結構頑張ってる姿がよく見るんですけど、その辺どうですか？同じ女性の目から見まして。そうですね。うん、やっぱり自分もやってるので、はい、心強いは心強いです。うん、なんかそういうエピソードってあります？この間はい、NTT 西日本の女性幹部の方とお話しする機会がありまして。女性幹部、はい、はい、また強そうなとても優しい方々なんですけども、はい、その方々のお話を聞いて、うん、やっぱり管理職っていうのは男性の方が多いので、はい、うん、女性をもっと盛り上げようということでお話ししました。ほうほう。なんか女子会のなんか、すごい強い女子会みたいな感じじゃないですか。ほぼ女子会ですね。ね、はい。もうなんか、そうやって、でも女性が頑張ってる姿を聞く、見たりとか聞くと、まあ男性もやっぱね、負けちゃいられないなって思いで、今、ラジオ聞いてる男性の方もですね、ちょっと女性にね、乗っ取られないように頑張んなきゃなっていう思いが強くなってくるので、もうぜひこれからもですね、井上さんね、男性に負けないように頑張ってほしいですね。ありがとうございます。はい。で、どうですか、新しい仕事を5月から入りましたけども、意気込みあります？そうですね、はい、井上がいないと はい、やっていけないって思わせるような仕事をぶりをしたいと思います。ちょっとこれ僕いただいていいですか？親がいないと、ね、この世の中は救えないみたいな、ちょっといただきます、それ
もうでも本当強いのでね、これからもぜひぜひこの社会をね、しっかりと支えて頑張っていってください。ありがとうございます。はい、本日はありがとうございます。それではここで一曲お届けします。ニューアルバムつなぐの中から大谷武晴で写真。しましたのは大谷武晴で写真でした。大谷武晴はライブがあります。6月14日の土曜日、岐阜県岐阜市にあります三光美術館でやります。美術館でのライブです。時間は午後1時からです。チケットは前売りが2000円、当日が2500円です。お問い合わせは 058-295-3535 058-295-3535 までお問い合わせください。お待ちしています。Cキューブさん、パソコンの設定の仕方がわからないんだけど。お任せください。家中どこでもタブレットを使いたいの。お任せください。かっこいい彼が欲しいな。情報通信設備のことなら Cキューブグループにお任せください。人と技術と感動通信、 Cキューブグループ。はい、一宮市の尾張黄門さん、メッセージいただきました。ステッカーくださいとありますのでお送りします。楽しみにしていてください。それでは来週も聞いてください。バイバーイ。この番組は Cキューブ株式会社の提供でお送りしました。未来に広い大地を蹴る